Oke. いや、今日は本当お天気に恵まれて、まず神やばい。もうしかもあったかくて、あの日差しも良くて最高です。マジでこれからうわやばい。見て海見てよ。ワイハッスダイヤモンドヘッドに来ました。違うって、どこ、ここはどこ、あ、デンジャーって書いてある。デンジャ
ージュの子を by なんです This hole デンジャー、ここは危険なのでこれ以上先は素敵な素敵なはいはい、いや、清楚なんで見たまんま中身がそのまま服装にも現れたって感じですね。あっという間にもう最終シーンとなってしまいましたね。空き時間はピスタチオをたくさん食べて美味しかったです。もしくはレブ、後ろのレブ。滑らないよね。本当に。無理じゃないから。無理じゃないから。無理じゃないから。はい、無事に終了しました。楽しかったです。今日も一番楽しかったのは気温があんまり高くない中冷たいプールに入ったことです。あのやっぱここは女優長袖魂、女優魂を見せようと思ってあの冷たいプールにドボンしました。でも全然気持ちよかったです。むしろハワイのジャンピングビーチでしたっけ、なんだっけダイビングキャッチみたいな、なんだっけだるまみたいな名前じゃない、なんだっけ、海にはまだ入れてないんですけど、すごいね、なんかやっぱハワイっぽい緑に囲まれてすごい気持ちいいです。風もすごいいい撮影できたと思います。明日はですね多分海に入ると思うんですけど、あと天気も晴れることを願って今日マジてるてる坊主作って寝ようと思うので頑張ります。絶対晴れろ。ありがとうございました。無事ね、撮り終わりましたね。苦労したところはですね、まあさっき撮り終えたばっかりなんですけど、ちょっとキス顔がね、なんと言ってもできなくて、たあの50回ぐらいその場で練習したんですけども、スタッフさんみんなに笑われちゃってなかなかできなかったですね。まあ本番ではできたのかな、きっと確認していただければと思います。もうこんなとかこんなとか、なんかちょっとよくわかんないのばっかやっちゃいましたですね、昨年復帰してから DVD2 作目になるんですけども、いつもこうやって新作を楽しみにしてくださる方も、あの初めてマリオを知って見てくれる方も、両方絶対楽しめる作品になってるし、新たなね私の魅力もたくさんまた引き出してもらったので、何度見ても面白い作品だと思います。ちょっとマリチューの照れくさそうな姿とか、ちょっとセリフ言ってみるとか、まあ多少進化してると思いますので、今後ももっともっといい作品出せるように頑張っていきますので、応援よろしくお願いします。みんなラブだよ。はい、ほんとやめてああどうしよう、できないよ。熱い思い伝わりましたかね。あのどう可愛かったかなちょっとあのカットされないといいんですけど